よし、そろそろアッププールでアップするか。いや、めっちゃ混んでるな。めっちゃ混んでる。入られへんな。第5位、第5位は、混みすぎて入る隙がないですね。これあるんですよね。アッププールって基本的に朝一で行かん限りは基本的にずっと混んでるんですよ。で、混んでる状態で次々行ってるんで、その、入る隙ないんですよね。で、知り合いを見つけて、友達見つけて、あ、ちょっと入れてっていうか、それか、もう自分で知らん人に、すいません、ちょっと入れてもらっていいですかって行くか、無理くりぶち込むかの三択なんですよね。どれかができないと、本当に試合のアッププール混みすぎて、入るのすら難しいんですよね。あれはね、僕は、どんだけ人混んでても、すいませんっつって、お願いしますって言って、知らん人にお願いしてました。やっぱね、試合前のアップは大事なんで、もうどんな手を使ってでもね、入って泳ぐべきなんで、まあ、恥ずかしがってる場合じゃないんでね、試合用のアッププール混んでても、しっかり声かけて入ってくださいね。よし、アップ終わり、上がろっかな。え？俺のセームどこ？え、消えた。え、俺のセームどこ？第4位、第4位は、セームをパクられるですね。これはあるね。パクられてるんかどうかわかんないですけど、なんかプール V とかもね、なんか間違えて持っていってるんかなっていう。間違えて、自分のと間違えて、セームとかプール V とか持ってかれてる時あるんですよね。あれはマジである。なんか結構セームとかプール V とかって、プールサイドとか、その置いてあるベンチとかにポーンと置いてるんですけど、そこからね、なくなってる時めっちゃあるんですよね。僕も2、3回セーム消えたかな。で、結構ね、それで困ることあるんですよね。あれは何なんでしょうかね。間違えてんのかパクられてんのか、おそらく間違えてるんですけど、あれされたらほんま困りますよね。しかもレース直前となってくると、めちゃくちゃ困るんですよ。本当にあれは良くないですね。だからしっかりセームとか、プルVとかには、わかるように大きく名前を書いたりね、こうなんか、大きくなんか絵描くとかね、して、わかりやすくした方が、パクられる、間違えられる確率は減るんで、ぜひやっといてくださいね。ちょっと待って。15メーターしか泳がれへんやん。え、全然泳げてない。やば、混みすぎやろ。第3位、第3位は、混みすぎて、15メートルしか泳げないですね。これは僕の時はよくありましたね。今はわかりませんけど、人数制限したかわからへんけど、僕の現役時代は特に淡水路のウォーミングアップで、もうめっちゃ混みすぎて行列できすぎて水中で、もう壁蹴って15メーターぐらいしかもう泳がれへんみたいな。すぐもう人が行列並んでるみたいな。あったね。あれはほんまに困ったね。短距離とかの泳ぐ人で、短距離で体を動かす人はいいんですけど、僕みたいに長距離を泳ぎたい人は、淡水路で15しか泳げへんっていうのはマジ地獄的なんですよね。絶望的。アップ全然できひんのですよ。だからあれは困ったね。もうなんかめちゃくちゃ混んでるとこ。死ぬほど混んでるとこは、なんか10メートルしか泳げへんとかも全然あったし。だからね、ちょっとウォーミングアップはね、考えてほしいなっていう。人がいっぱいね、エントリーしすぎるとそうなっちゃうんで、なんかね、大きい大会はよくあるんですけど、ペースコースとかを作ってほしいですよね。ペースコースがあればだいぶ違いますから、長距離泳ぐ人はペースコースで泳ぐみたいな。ペースコースの存在は非常に大事です。いやー、めっちゃやっぱアッププール混んでるなー。めっちゃ混んでる。うわ。え？あいつ、無理やり泳いでるやん。え、ずる。あいつなんか、行列の間泳いでるやん。え、ずるない。第2位、第2位は、めちゃくちゃ混んでるのに、無理やり泳ぐやつですね。これ言いますよね。この行列あんのに、なんか無理やりその行列の横を、うわーって泳いでるやついるんですよ。あれは非常に邪魔ですね。その泳ぎたいのは全員一緒やからね。その無理やりその、泳ぎたいんか知らんけど、15メートルしか泳がれへんのに、無理やりね、合間を縫って25メートル泳ぐみたいな人いるんですよね。
これされると非常に困ります。みんなそうやからね、泳ぎたいからね。こういうやつを多分見た経験がある人は結構いると思います。結構ね、マジ全国大会とか行ってもいるからね、こういうやつは。本当にまあ自分のことしか考えてへんなっていう感じで、よろしくないですね。ウォーミングアップはしっかりマナーを守ってやってほしいものですね。番外編は飛び込みの専用レーンでコーチがいないから掛け声なしで飛ぶですね。これはなんかわかりません？まあ公式スタート練習があるのは別なんですけども、公式スタート練習がなくて、でコーチが横におったら飛び込み用レーン行って、コーチがよーいはいとか言ってくれて、タイム測ってくれたりスタートの合図を出してくれるんですけど、友達とかがおっても後ろでね、ちょっと用意どん言ってみたいなんで言ってもらえるんですけど、一人で並んでて、もう周りに指令がゼロで、そういう時はもう用意どんを自分の脳内でやるっていうね、自分の脳内でって飛ぶっていう、あれね、なんかまあまああれは悲しいです。なんか寂しい気持ちになりますよね。なんかコーチも友達も俺おらんなっていう悲しい気持ちになりますよね。一人で飛ぶんちょっとなんか寂しいですからね。まあでもまあしゃあないからね。俺はもう友達を作るか、コーチを呼びましょう。よっしゃ、絶対アップ今日一番乗りや。絶対一番乗り。え？もう誰かいるやん。え、なんで？俺一番に入ったやんな。え、なんで誰かいんの？なんで？第一位は、朝のアップにどんだけ早く入っても、誰かが泳いでるですね。これはあるんですよ。朝ね、もう先頭で入って、先頭で並んで、もう水着も着替えてて、先頭並んでて、うわーってダッシュで行って、よし、絶対俺今日ウォーミングアップ一番乗りやーって入っても誰かいるんですよ。え？誰か泳いでるやんっていう。あれ何なんですかね。あれ不思議ですよね。あれまあなんか噂によると、学連とか、その学生とかで、選手の、プールの運営、大会の運営に関わってるやつが、その、早く入ってるから、運営やから。早く入ってるから、運営終わって、先に入って泳いでるっていう説があります。あれね、だから僕ね、朝のアップで一番で入ったことないんですよね。あのせいで。なんかあれ、ほんまに、いつどんだけ早く行っても誰かいるから、ええー、って思いますよね。なんか皆さんは朝のアッププールで一番に入ったことありますか？あれ羨ましいですよね。一番乗りしてみたいもんです。はい、以上で試合のアッププールあるあるでした。試合のアップは非常に大事ですが、皆さんマナーを守って怪我しないようにしましょう。今回以上です。あっしゃ。